サイズ上がってきてますね。サイズ上がってきてますね。ちょっと風が吹いて嵐っぽくなってきて、雨もガンガン降ってきてるから、はい。もうどっちかというとあんまなんかいいサーフィンコンディションではないけど、どっか探せばいいとこもあるんじゃない。はい、まあ僕はもう帰るけどまあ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 、次のビジネスと待ってるんで、はいはい、イエス。そうですね。まあガンガン見てみて、空ほら上がってきてるよ。ちょっと見えんかな。見えづらいなこれ、あっちの方向けといて、はい、あ、もう海見えへんわ。And I bring the moon from my old time. 来てますね。そら、ゆっくりしんどいわ。間違いないです。ここのポイントは多分はい和道お疲れ様。お疲れ様でした。何時今？
今25分ぐらいです。25分ぐらいです。はい。って感じや。なんかもうあんまコンディション良くない。10月ってでも多いっす。多いかな。こういうなんか気がする。ああ、気がする。雨でなんか涼しい感じの。なんか一人沖にいて波でかいみたいなサメそうの辺いそうみたいな。はいはい。サメそうの辺ってなんか昔山降りていったところのサーフポイントとかもあったやん。そういうところ俺一人で入ってて、はいはいはい、ありましたね。先輩のローカルの人とかと入っててさ、なんかもうロケーション半端ないところ、山登って降りるとこ。そうそうそう、あそこもやばいけど、ここもサメでそうやね。ねえ、ほら割れてるな。見えるかな、見えるかな、見えるっていうかなんね。はいって感じで、なんかもったいない気しますね。なんかもったいない気が若干しますね。波やからな、知らないな。はい。次回予告。次回予告なし。次回予告次回は来週この台風にもう一回同じ台風に乗ってみせる。イエス。はい、ちょっとその前まで仕事して、はい、来週また会いましょう。台風イエス。14号ですね。はい、14号のフルコースちゃうわ。フルコース来週ばやな。来週もお楽しみに。看板名座ってください。ピーター・コーナー選手、影山